すごいね。ガッと入っていっちゃって。血だらけになってる。おお、金ちゃん次やばい。ここ何北西なの？ちょっと北。うん。いや俺も行くか。思ったより前に進みませんから早めにランディングに入ってください。後ろの危ないんじゃねえか、後ろの赤と青の。ランディングにどんどん入ってください。いいかと思いますよ。おお、無事生還。同時侵入を避けるために早く下ろしました。大会みたいだね。危ないな、危ない。杉山さん危ないよ。杉山さん。すごいシークで回したもんね。いや、回すんだらこっちでもっと南で回すんですよ。本当に一斉にみんな降りてきたんだね。我慢大会なんだもん。3機同時だよ、3機同時だよ。はい、互いにみんな牽制し合ってないで早く下ろしましょうね。こっち来いよ、新田さん、こっちこっち。新田さん、こっち。うまいうまい。おお、3機同時ね、すごいね。うん、大会みたいだね。おお、でもちゃんとみんな入ったじゃない、ランディングに。よかったよかった。よかったよかった。ライザーを。おーっと、会話向け。